はい、どうも皆さん、こんにちは。ゆずひこです。それでは本日なんですけども、メルペイとマクドナルドでお得な特典30ドリということで、今回僕がマクドナルドに行った実写の動画もあるので、あとプラス解説も含めてますので、ぜひ参考にしていただければと思います。はい、ということで早速始めていきたいと思うんですけども、まず先日このような、キャンペーンがメルペイで発表されまして、パッとこう出てくると思うんですけども、こちら、日本のゴールデンウィークまるっと半額還元、詳しくは、僕の動画でも紹介してますので、詳細はそちらを確認してください。そして、今回はそれを試してみたので、実際にどんな風になるのかなってイメージが湧いてくれればいいかなと思うので、まずは実写の動画からどうぞ。はい、ということでまずマクドナルドに着きました。久しぶりに買ったのでルンルンで帰ります。で、今回僕が買ったのが、ちょうどクーポンも見せるんですけど、このグランドビッグマックのセットというのを買いました。久しぶりにマクドナルド買ったので、いや、かなりの量がありましたね。ビッグマックのさらに上のやつですね。はい、ということで今回はお題の通り、特典30ドリということで、その一つ目っていうのが、今回まずマクドナルドのアプリですね。アプリだと普通の店頭価格よりちょっと安いんですよ。例えば790円のものが740円ということで、今回このグランドビッグマックっていうのを購入しました。次に2つ目っていうのが、僕楽天ユーザーなので、楽天ポイントもらうことができるんですよね。で、もしくはドコモのユーザーとか、もしくはもう D ポイント使われてる方であれば D ポイントでも対応は可能ということです。これが2つ目。で、最後、3つ目が今回の、目玉ですね。メルペイの特典が 50% 還元ということで、もう今、右上にも表示されてる、ちょっと小さく出てるんですけども、ポイント370ということで、こちらは、後日、メルペイ側にポイントが反映されるということで、なので購入してすぐ反映されるんではなくて、だいたい24時間以内に反映されてるので、このポイントが370円分入ってるということになります。で、簡単な計算ではないですけども、解説をしていくと、こちら、まず店頭価格が、今回のセットが790円だったんですけども、まずはマクドナルドのクーポンを使って740円が入ると。で、そこから楽天ポイントも入って、プラス、メルペイのキャンペーンで370ポイント付与。なので、今回実質僕がマクドナルドで購入した金額っていうのが、約370円で購入してるんですよね。いやー、これはめちゃめちゃ得ですよね。マクドナルド好きな方であれば、かなりお得なお買い物だと思うんで、まだまだキャッシュレスウィークというか、まだメルペイのキャンペーンも始まったばかりなので、この動画をきっかけに、使ってみましたっていうのがあれば、試すのもいいのではないのかなと思います。はい、ということで、本日の動画はいかがだったでしょうか。まだね、メルペイとかも、全然始まってよくわかんないという人もいると思うんですけども、一応動画の概要欄にも僕の、メルペイの使い方であったりとか、もしくは今回のキャンペーンのことも、一応概要欄には貼ってありますんで、そちらをご確認くださいませ。ということで、この動画がいいなと思ったら、チャンネル登録、もしくは高評価、あとは、ツイッターのフォローなどしていただくと嬉しいです。ということで、本日はご視聴どうもありがとうございました。